すんげえスローだなエルサ、声めっちゃ響くっすよな。すげえ、エルサどこ行くんなあ。お願いよ、あとすから離れないで。そう生まれて初めて分かり合えるの。生まれて初めて力になれる。まあ二人で山さ降りようぜ。怖がらないで、一人だけ残して。お願いや帰りなさい。回廊が輝く国へ。だがここでは一人だけど自由に生きられるの。私に近づかないで。それは無理、なぜ無理やねん。ものすごい腹よ、なんのこと。回路業界が危機なのよ。ハンスのやつが国中の回路を根こそぐ食べてしまったのよ。国中の？エルサなら元に戻せるっしょ。なんでそれワイにどうにかできると思った？できるはず、聞いてる？絶対できるぞ。生まれて始まって悲しいを出して人の話聞いてない。無意味だったのやつを終わらせよ。私にできること聞けや。腹のかい危険なだけ取り戻したいの。必ずできる。雪印スパイラル。何そのネーミング。